それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマはあなたの開花する能力と魅力について見ていきます。よろしくお願いします。では早速見ていきましょう。今回たくさんのカードを使っていきます。まずは今現在のあなたの状況、そして今あなたの魅力がストップしているガードになっているものを見ていった後に、本来もともと持っているあなたの魅力や才能についても見ていきます。まずここまでが前半ですね。それをまず出していきましょう。ではまずタロットで見ていきましょう。今の状況です。まずは今の状況で1枚、そしてあなたの持っている才能、本来持っている魅力、才能についてもタロット1枚出していきます。そしてあとはこちらのカードから今なかなか魅力が発揮できない、才能をうまく活かせない、そのブロックになっている原因というか、要素というかもらっていきましょう。ブロックになっているもの、はい、こちらのカードですね。はい、マーキュリー、水星のカードです。で、あとはですね、あと魅力のところ、本来持っている魅力、才能についてもカードを足していきます。ここからは2枚もらっていきます。すごいハピネス、はい、いいですね。そしてちょっとカードをねたくさん出していくんですけど、ここからももらっていきましょう。魅力と才能というところで1枚飛び出たものももらっていきます。はい、こちらのカードと、であとはルノルマンカードももらっていきます。1枚。この1枚ですね。これでもらっていきましょう。でまずはルノルマン、鍵、いいですね。パンダ、こちらカバンですね。はい、この2枚ももらっていきましょう。いいですね。ここでまずブロックになっているものっていうのはもともと起点の利く方ですし、で自分でじっくり考えて自分の思ったようにやっていきたいっていうのが持っています。今感じていることとしてあるんですけど、障害というかブロックされているものとしてそうですね、情報とか通信とかを表すカード、または会話とかコミュニケーションですね。なのでここのあたりで今ブロックがかかっているかなと思います。またはスピード感っていうところ、自分がこうやって自分のペースでやっていきたいんだけど周りのスピード感と違うとか、思ったようにうまく物事が進まない、あとは突然何か切断されたようなね、例えば途中でいきなり返信が返ってこないとか、あとはそうですね、人とのコミュニケーションにおいて今どうだろう、自分の魅力がうまく発揮できないと思っていたり、対人関係、または情報っていうのも入ってくるので、噂話が入ってきたりとか、それは決して正しいものではなくて偏った偏見された情報だったりとかもする、偏った情報ねっていうことだったりもするので、そこで自分がどのように見極めていくのかっていうところが今入ってるのかなとも思います。そして現在のあなたの状況のところにマジシャンのカードが入っています。自分でやってみたいこととか、これ取り組んでみたいな、始めてみたいなと思うことがあって、実際に行動に移したり新しく始めたっていう方もいらっしゃると思う。中にはお仕事転職したり考えてらっしゃいとかね、もうすでに予定していて自分の夢に向かって動いています。
仕事じゃなくても自分の生き方とかについて考えていたり、今新しいスタートを切っている最中っていうのが入ってきますね。今までの経験を生かして物事を動かしていくっていう強いエネルギーが入っています。この状態、今の自分だったら何でもできるような気がするとか、勇気が湧いてきたっていう方もいると思いますね。前向きに物事を進めていきたい、自分の力で動かしていきたいっていう方もいると思う。誰かに頼ることじゃなくて、何かを待つだけじゃなくて、自分から掴み取っていくんだっていう、そんな思いもあります。で、ブロックのところにスピード感、情報を表す水星のカード、ここがちょっとねブロックかかってる。それで今自分の魅力や才能がうまく発揮できていないっていうのはあります。でも現状すごく良いカードが出ているので、今このブロックを外していけばさらに良くなっていく、実りとして自分で実感できるとか、自分が頑張った分成果が返ってくるとかっていうところになってくると思います。そしてそれ以外のこちらのカードがあなたの魅力や才能を表すところで入ってきています。まず言えるのは、とても素晴らしい能力、才能を持っているということです。これはみんなが持っているようで、実はそうでもない。何かというとバランス感覚ですっていうのがありますね。そしてとても優しくて明るくて、あなたはこのハピネスのカードがねすごく特徴的ですよね。自由に泳ぎ回るこのイルカ、そして太陽の下、明るいですよね。これがまず一番の魅力です。自由さ、そしてコミュニケーション能力。イルカはね、自分たちのそれぞれの信号を送り合って会話していますから、なのでね、そして自分たち以外、イルカ以外の種族、人間ともコミュニケーションが取れたりする不思議な力を持っているので、そういうコミュニケーション能力、あなたにしかないところっていうのがある。でプラスここにブロックのところでコミュニケーションを表す彗星が入ってきているので、今この状態がうまく発揮できていないのかなとは思います。もともと持っているよりも今半分ぐらいしか発揮できていないのかもしれません。誰かと寄り添って一緒に自由に渡り歩いたり、好きなように泳いだり、好きなところへ行って美味しいものを食べたり、太陽の下輝くようなあなたの魅力プラスバランスが取れたかのようなこちらのカードですね。許しを表すカードなんですが、オレンジ色の空、夕焼けですねから夜を迎えようとしている瞬間、どっちもあなたの魅力や才能として入っている。つまりはバランス感覚に優れていたり、あとは時の流れを大切にしていたり、そしてあとは周りの人に対して優しさを持って接しているところがある。または裏表がない方っていう風に言われることが多いんじゃないかなと思います。あなたのいいところどこっていう風に尋ねた場合、周りから裏表ないよねとか、第一印象の通りだったとか、明るい人でなおかつでも自分の時間を大切にしてるよねとか、自分軸持ってるよねとか、協調性があるけど自分がこれやりたいと思ったことは一生懸命進むよねとかね、そういう風な長所がみんなの声として上がってくるのかなって思うんですね。すごくバランス感覚が優れている方っていうのがまず一番に入ってくる。幸せ、自分が幸せになることももちろん大事だし、それをみんなに分け与えていくぐらいの魅力があるし、誰かと分かち合って喜ぶっていうのもあなたが好き、いいなって思っているところ、自分がこうしたいと思っていること、いいなと思っていることを共有したいとか、好きな人と一緒に歩んでいきたい、同じ方向を向いて同じようにね、好きなように泳いでいたいとかね、そういうところがあなたの魅力です。あなたのことを見ていると、まるで自分たちもあなたと一緒に自由になれるような、そんな開放的な気持ちになれる。ただ好きなことやってるじゃなくて、そこにハピネス、幸福、喜びっていうのが入ってくるから、一緒にいてすごく楽しいとか、楽しいこと一緒にできる人、喜びを分かち合える人っていうのが魅力として入ってくる。でただハピネスなだけじゃなくて、あなたはこの静けさも持ってるんだよって受け入れる力ですね。自分で幸福をつかみに行く力と幸福を受け取る力、どちらも持ってるんだよっていうことですね。バランスがすごく取れている。そして問題があった時とか、自分自身が悩んだ時に自分でしっかりじっくり考えて答えを見出すことができる方でもあると思うんです。そこは、みんなが真似したいなと思っているところだと思う。
時には悩む時もある、あなたもある、みんなと一緒で悩んだり立ち止まったりする時もあるんだけど、それでもね、自分の中で答えを出すのがうまいというか、他人の意見を取り入れる時もある。それで聞いて自分の中で考えをまとめる時もあるけど、最終的には自分の中で方向性をしっかりと見出すことができてるんではないかなと思いますね。これは、エモーションの7番、つまりはカップの7番なんですが、たくさんの可能性を秘めていますね。あなたの特徴っていう風に人に聞いた時に、一つ二つではなくてたくさん出てくるんじゃないかなと思うんです。こういうところもいい、ああいうところもいいとか、一言では言い表せないというようにね、人から言われる、褒められることが多いんじゃないかな。多彩な方ですね。そして物を作ったりとか、分かりやすく言うとクリエイティブ能力、整理整頓するのが好きだったりとか、自分のルールに従って、例えばね、色分けして揃えたいとか、なんかこだわりがあるんですよ。分かりやすく部屋の片付けにしても自分のルーティンがあったり、モーニングルーティン、ナイトルーティンが決まっていたり、ストレッチしないと気が済まないとかね、そういうところもあるかもしれない。自分なりのこだわりがあるんですね。例えば運動するときはこのスポーツウェア、ブランドが決まっているとか、何かね、こう衣類をまとめるときも自分なりの手順を踏んでいたりっていう風に、お部屋作りとかにもこだわりがあるんじゃないかなっていうのも感じられます。そうですね。あと絵も描けるし、色合い、色彩センスもこだわりがあるしとか、計算が得意で英語もできてとかね、そういう多彩な面っていうのが入ってきます。整理整頓とかね、お片付けが得意なんじゃないかな、料理ができるとか、そういうところが見えていますね。はい、そして他人に依存しすぎることがないっていうのがあります。あとはこちらの2枚のカード、グリーンとグレー、カバンとパンダっていうことで、これもすごく面白いなっていうふうに見ています。まずカバン、移動、挑戦、整理っていう言葉もありますね。整理整頓の整理です。はい、なので挑戦ですね。挑戦というとこのハピネスのも近いかもしれない。自分のやりたいことに向かってやっていくんだっていう気持ちや、移動が入ってるから旅行好き、遊びに行くなら外出がいいとか、あと好きなところがいっぱいある、映画館も好きだし美術館も好きとか、かと思えば遊園地とかそういうところも好きとかね、いろいろ動き回るのが好き、旅行行くんだったら海辺だけじゃなくて山でも遊びたいとかね、あちこち行くのが好きっていうのが入ってきますね。アクティブな方かつ冷静さもあるので、なんかね、みんなでわーって遊ぶのも好きなんだけど、なんか分析してるようなところもあるんじゃないかと思うんですよね。ちょっと引いてみて、なんか自分の視点が少し引いたところにあって、ここでどういうタイミングで自分が動いていけばいいんだろうなとかっていうのを考えていたり、なんかね、考えていなくてもそれが自在にできる方というか、自然とできる方なのかもしれません。お部屋の片付けにしても、一部分だけを見て片付けるんじゃなくて、部屋全体のバランスを考えたら、ここはここに飾った方がいいよなとか、ここを片付けた方がいいよなとか、そういうことができる方、視野の広い方っていうのが入ってきますね。そして頭の回転も早いので、パッと俯瞰で見て、バランス感覚的にはこうかなとかね、バランス感覚もすごくいいんですよ。だからそういうことができるんだと思います。パンダのカードは孤独、自立、自由っていうのがありますね。はい、自由に、もうまさにここのハピネスにギュッと詰め込んでいるようなカードでもあります。そしてこの2枚からはやはりミラクルを起こしやすい方っていうのがあるので、今までね、偶然って思うことが何度かあったりとか、あとあなたって運が強いねっていう風に言われることが多かったりとかもするんじゃないかなと思うんですね。あとは何か転換期を迎えるのが周りの方々よりも多い方もいるかもしれないという風に、あなたの魅力、才能について見ていきました。なので一箇所にとどまっているよりだったら、なんだったらね、海外に行ったりとかする方が実はあなたは向いているのかもしれないですね。ここにはある通り、海や空を越えるっていうのがあります。境界線の境目っていうのもあまり持たないから、例えば男女の友情が成立する方だったりとか、あと、言葉の壁を越えていけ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 たりとか、
自分自身が自由な物事、目線で捉えているので、あまりここにこだわりがないとかね、受け入れ体制整っていますよとかね、そういうところもあると思います。かつ流されないっていうところがあるから、自分軸をしっかり持っているっていうのがありますね。はい、こういうところで一番言えるのは鋭いバランス感覚、そしてミラクルっていうのが入ってきます。ではこのあたりを見たところで、この後見ていきましょう。そうですね、これから開花する能力、今ね、あなたの今持っているものっていうのをお伝えしたんですけど、これからさらにね、開花していく魅力や能力や、そして周りにもたらすあなたの影響、あなたが今これから受け取るものと、そして最後にアドバイスという形でもらっていきましょう。まずカードをね、一度まとめさせていただきます。とっても素敵なカードね、ハピネス。共感能力も高いと思うんですね。あと察し、空気を読む力もあるので、落ち込んでる人を見過ごせない優しさを持っていて元気づけてあげたりとか、あとサインを送るのもうまいですね。タイミングをつかむのがうまいので、連絡取るときに相手の都合のいい時間とかっていうのを察知する能力もあると思います。はい、では続けて見ていきましょう。ではこの後タロットカードを使って、あとタロットとね、オラクル使って見ていきます。ここから4枚カードを出していきます。あなたが周りにもたらす影響力っていうところ、そしてこれから開花する、さらにね、開花する魅力っていうところ、そしてあなたがこれから受け取るもの、あとアドバイスのところにはこのブロックを外していくためにっていうアドバイスでもらっていこうと思います。まず4枚出していきます。はい、見ていきましょう。この4枚と、あと必要だったら出すということと、あとね、オラクルカードもらっていきます。オラクルカード、こちらは最後に、めくっていこうかなと思いますね。まずインスピレーション、ナイト、ボイス3番、ボイス2番、エンペラー、この4枚が出てきています。エンペラーのところがブロック解除のための、アドバイスカードです。はい、この4枚を、もらっていった後に、そうですね、あとはルノルマンも補足で少しもらっていきます。まずは、あなたが周りにもたらす影響としてインスピレーションナイトのカードが入っています。いいですね。華やかで、あなたの情熱を持ってみんなに届けていくことが、そう影響力のある方ですね。あなたの動きとか活動、何かね、投稿している方もいるかもしれないし、あなた自身が発信していることがあるかもしれない。SNS 投稿だけではなくて活動されている方、もしくはお仕事や夢目標に向かって進んでいくあなたの姿っていうのが周りから見てすごいインスパイアされるよっていう風に言われてるんですね。影響されるよって。多分勢いよく誰よりも先に先陣切っていくタイプなんじゃないかなと思うんですね。そして華やかなんです。情熱的に周りを盛り上げたりとか、例えば仕事で一つ計画があって、それに向かってあなたがリーダーとなって進んでいくとか、あとは上司はいるんだけど上司に任されて一番最初にね、期待してるよって言われて、私が最初に行きますっていう形でみんな他の同僚をまとめていくような役だったりとか、指示を受けるのが一番最初のあなただったりとかかもしれないですね。そして花を咲かせる役っていうのが入ってくるので、周りを明るくする力だったりとか、暗かった空気を一瞬にして明るくする魅力がある。これが周りにもたらすあなたの魅力ですね。でプラスこちらのオラクルカードからももらっていきましょう。永久不滅の美しさっていうのが入っていますね。この勢いのあるカードもそうだし、情熱的なカード、魅力っていうのも入ってきます。なんか年齢問わず魅力的な方っていうのが入ってくるんですね。
実年齢よりも若く見えるっていう風に言われる方もいらっしゃると思いますし、あと元気いっぱい体力があるとか、あとスタイルをキープしていたりとか、または外見に関わらず内面からにじみ出てくる美しさっていうのも兼ね合わせていると思うんですね。すごく素敵なカード、永遠に輝いているよっていう、これが周りにもたらす魅力なので、あなたと一緒にいると気持ち的にも元気になれるし、楽しい気持ちも共有できるし、あなたを見ていていいな、憧れる、あなたみたいになりたいなっていうふうに思っている方もいると思うんですね。美しいから、いつまでも美しさを保っているからっていうことで、ただ美しさを保つためには相当な努力もしていると思うんですね。意識されていることもあると思う。身だしなみに気を使っていたり、例えば食生活だったりとかね、睡眠時間だったりとか気を使っているところがある、その努力があるからこそ、その美しさ、外見だけじゃなくて内面の美しさもずっとね保ってられるんだっていうところもね入ってきていますよ。これが周りにもたらすあなたの影響、魅力、なんか不思議なことが起こるとかっていうのも入ってくるかな。あなたといると幸運になれるというか、モチベーションがアップするっていうことですね。あと不思議なことが起こる。電話しようかなって思っていたら突然あなたから電話がかかってきたとか、あなたに会いたいなって思っていたんだよっていうふうに言われることが多かったりとかもするんじゃないかなと思うんですね。そしてこれからより開花していく魅力のところにボイス3番が入ってるんですね。ここに対してルノルマンカードともらっていこうかなと思います。タロット必要だったら出そうかなと思います。ただこれから開花していく魅力、才能とここが受け取るものなんですけど、ここ少し関連していくかなと思います。はい、子供のカードです。自分自身の心の痛みというのを実は抱えていて気がついていないかもしれないけど、実はあるよってインナーチャイルドが教えてきてくれています。インナーチャイルドは内なるあなたの心の声、心の存在ですが教えてきてくれています。これを今癒す、っていうのが入ってくる。あなたがこれからさらに魅力開花していくことは自分の心を癒すことなんだよって、今まですごくねバランス感覚取れていたんだけど、どちらかというと周りの人のためにとかっていうことで自分が二の次になっていた可能性もありますね。バランス取れてるんですけどね、どちらかというと自分のことも大事だし周りも大事だし、でも今は周りっていうところに、周りを優先するところに目がいっていたのかもしれない。今度からはあなたもあなた自身で自分自身を癒していいんだよっていうふうに自分自身に許可を与えることだったり、誰かに与えてもらうこと、そして誰かからお裾分けしてもらうこと、誰かからかけられた愛情っていうのを素直に受け取っていいんだよっていうふうに入っています。自分だけが注いでいかなきゃとか守らなきゃとか、そういうことを考えなくてもいい。自分で自分のことを癒さなきゃじゃなくて、誰かに癒してもらうことっていうのをこれからあなたが習得していくのかもしれない。誰か、そうですね。そしてここ見ていきましょうね。受け取るもの、あとこちらですね。メッセージです。歩んだ道のりは宝物、自分だけの道を歩んでいこうっていう、これから開花する能力のところでもこのカードが出ています。自分の人生だから自分らしく歩んでいこう。今までのこととかも受け入れる、すべて、もちろんバランス感覚に優れたあなたでも失敗してきたことってあると思うし、それをすんなりと受け入れられることもあったら受け入れられないこともあったと思うな。こう見てるとコミュニケーションっていうところがブロックかかってるので、誰かとのやり取りで深く傷ついたとか、これ以上傷つきたくないとか、自分を傷つけないために周りに多く優しくしようとか、たくさん優しさを配っていこうとかっていう風に意識が働いていた可能性もある。ここですね、コミュニケーション、情報、そしてスピード感、速さっていうところでうまく対応しきれなかったこと、でも自分のペースでいいんだよっていうことと、あと誰かから
与えてもらうことを素直に受け入れることもいいんじゃないかっていうふうに入ってきますね。それを受け入れた中で自分らしさを見つけて、またさらに自分らしさっていうところを深く見て受け入れて、自分らしく歩んでいけるようになるんじゃないかって、これから開花する能力のところで現れています。これ能力魅力で見ているので、仕事としての能力とか自分にとっての適職とかで見ていくのであれば、自分の痛みを受け入れて、でそして移動するのがいいんじゃないか、そして新しく始めていくのもいいんじゃないかっていうのも出てきている。例えばコミュニケーションでブロック、つまりは職場で対人関係で悩んでいるとかっていう方だとしたら、いっそのこと環境を変えてしまって自分らしさでいられるような環境に転職した方がいいよっていうのも入ってきていますね。今これお仕事で見た場合は、あとは自分のやりたいことを見つけてパッて独立しちゃってもいいんじゃないかっていうのも入ってきます。まずは心の痛みをあなたが誰かに癒してもらうことを受け入れるとか、自分だけで責任を負いすぎる必要ない、そこに気がつくとより魅力が開花していくよっていうのが言われています。そしてこちらですね、受け取るものです。はい、ボイスの2番とここ、自分自身を生きていくのは自分だけ、あなたを生きられるのはあなたしかいないんだよっていうカード、これね、支えてくれる方が現れるんじゃないかなっていうふうに見ています。それは恋愛関係かもしれないし、恋愛ではなくて自分の家族とか友人とかパートナーというのはいろんなね、広い意味であなたが信頼を置ける方、あなたの心を救ってくれる方がもうすでにいるのか、これから現れるのか、どちらかかなと思います。はい、この方によって道が切り開かれる、自分の心の痛みに気がついて自分を癒すことができる、癒してもらえる、甘えてもいいんだとかね、そのように感じることによって自分らしくより生きていけるっていうことがここで入ってきてるんです。ここもね、あなたの生き方でとか、あとここもね、あなたらしく生きるとかっていう風に入ってるので、自分らしくオリジナリティっていうのが強く打ち出されています。これから受け取ることも、そしてもたらされるもの、あなたがこれから開花していくものも同じようにオリジナリティ、自分らしさっていうのが共通して入っていますね。こう抑えていたものを抑えなくていいんだ、もっと自由でいていいんだっていう風に思えるようなことがこれから訪れるっていうのが入ってますね。ここです。今まで十分うまくやれてきていたんだけれども、このブロックを外すためにはじゃあどうすればいいのか。このブロックを外していくと、この辺りが開花していくんじゃないかなと思います。より自分らしさを発揮できるマジシャンのカードですね。自分のことをクリエイティブしていく、楽しさに気づくことができるとか、もっと楽しいと思えるようになったりとか、どうすればこれを変えていけるのかっていうのを見ていきましょう。エンペラー、そして感謝を書き記す。書くことは本当の気持ちに気づくことだっていうふうに言われています。はい、ジャーナリング、自分の気持ち、感情をノートにペンを使って書き出してみましょう。そして書くことによって自分が本当に何をしたいのかとか目的とかっていうのを見出すことができるので、まず自分の手で書いてみましょう。それがこのブロックを外すための第一歩ですね。そしてエンペラーっていうのがありますね。これは率先して行動することで困難に立ち向かうことができるでしょう。はい、この今ブロックかかっていること、対人関係、コミュニケーション、情報、スピード感、ですね。このあたりに対してモヤモヤする、どうにかしたいって思っている方、ここのブロックで自分の魅力がうまく、才能がうまく発揮できていない、落ち込んじゃうとかっていう方は、このブロックに対して率先して自分で乗り越えていく、行動していきましょうっていう風に出てきていますね。そうすると立ち向かっていくこと、このノートとペンを持ってね、自分の気持ちを整理しながらこの困難に立ち向かっていきましょう。少し心が混乱しているかもしれない、自分がどこにモヤモヤを抱えていて、どういう自分になりたいのかっていうことを今一度整理してみましょう。そうすると乗り越えやすくなると思います。例えば対人関係なのか、環境の問題なのか、はたまた自分自身の中のことなのか、
っていうところで、そこに気がつくためのヒントとして、まず感情を書き出す。整理ができたらその問題に向かって自分から率先して行動に起こす。困難に立ち向かっていく。逃げない、向かっていくんだ。もうすでに信頼のおけるパートナーがいるよっていう方は、その方と一緒に乗り越えていくこと。そしていやまだですとかね、好きな人がいてこれから結ばれたいんですっていう方は、その方があなたの救世主になっていく可能性があります。好きな人がいないっていう方は、大事な存在、パートナーいるのか、これから見つかるのか、その方々の支えっていうのがすごく入ってきます。インスピレーションの8番、これは急展開を表すカードです。物事が急速に流れるように移り変わっていくでしょう。ここもね、スピード感っていうのが入ってくるんですよね。なのでスピードっていうところに対して物事が早く動いていくから対応しきれないっていう方もいるかもしれないし、自分が早いように見えて周りが遅いように感じるっていう方もいるかもしれないし、でもそのあたりはうまくこれからバランスとって整っていく。なぜだったら、もともと持っているあなたの魅力や才能がバランス能力、バランス管理っていうところがあるから、ここはね対応していけるんじゃないか。うまく対応していけないのは今ここですね。ここに原因があります。なんでしょうね、連絡頻度のやり取りや、これ今回幅広く恋愛だけじゃなくて魅力才能をテーマに見ているので、自分で早く夢目標ここまで達成したいっていうのがあるのに、なかなか展開していかないとかっていうところで焦りを感じている人もいるかもしれないし、相手とのやり取りっていうところで進展するしないとか、返事来る来ないとかで、そういう情報のやり取り、自分の噂話が立っているとか、それを耳にしちゃったとかっていう方もいるかもしれない。このあたりについては立ち向かっていくことっていうのが入っています。はい、そうするとこのあたりが開花されていきますね。ではそうですね、最後にアドバイスカード、このお選びいただいたオラクルカードからのメッセージをもらっていきましょう。こちらは人生のあらゆる面で絶え間ない変化を生み出すというカードです。今あなたは変化を迎えています。新しい始まりを迎えているんですね。そして新しい始まりといえばこれですね。スタートしてここからアクション、実際に行動に起こすというマジシャンのカードも入っているので、あなたの活力でいろんなことがカバーできる時でもあるし、変化に対応していける時でもあるので、今の自分の状況何でもできる時なんだっていうふうに思ってください。そして今眉から蝶になろうとしている変化を迎える時なので、この変化を生かしてより良い自分になっていきましょう。より良い自分の生活をつかみ取っていきましょう。そんなメッセージです。そしてラッキーアクションとしては深呼吸することっていうのが入っていました。深く息を吸って吐き出す。で、深く息を吸い込むときに自分の願いを吸い込む。吐き出すときに不要になったものを吐き出すというのをイメージしながら深呼吸してみてください。今回はあなたの開花する魅力と才能、今持っている魅力才能とブロックしているもの、これからについて見ていきました。ぜひ参考にしてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマはあなたの開花する魅力と才能について見ていきます。よろしくお願いします。まずはタロットカードを使って今のあなたの現状と、そして本来の魅力才能っていうところをもらっていきます。またオラクルカードを足していきながら、今あなたの魅力がうまく発揮できていない原因、ブロックしているものもそれも出していきます。まずは現状からです。はい、
デビルですね。そして本来持っている魅力才能っていうところでもう1枚出していきます。はい、本来持っている魅力才能、エモーションのナイト、そして今ブロックがかかっていることについて1枚出していきます。なかなか自分らしさが発揮できない、なんか自分がうまく表現できていないような気がする。それは一体どこにあるのか、うまくいかない原因、1枚出していきます。はい、いて座のカードですね。もしかしたら今迷いがあるのかもしれない。ブロックのところですね。進んでいく方向性だったり、目標に対しての迷い不安だったり、これでいいのかなって少し揺らいでいたり、または目標に向かって進めない、モチベーションが下がっているとかね、そういうこともあるかもしれません。これ2枚もらっていきます。はい、いいですね。美しいカード、インナーピース。はい、そしてその他にもオラクルもらっていきましょう。気になるのが現状デビルっていうことなんですよね。はい、1枚お菓子のカードですね。あとはルノルマンからももらっていきます。魅力才能でお菓子のカードが出てるということはデビル、これはあなたにとっては他の方々に比べてというか他の方々よりもまた違うデビルの意味合いが強まってくる可能性もあるな。指輪のカード、この辺りで見ていきましょうか。そしてもう少しはっきりさせたいので1枚デビルで追加もらいます。例えば欲しいものがたくさんあって一つに絞りきれないとか、モテるっていう方もいるかもしれません。複数の方から申し込まれてるとかかもしれないですね。インスピレーションの2番、なるほど。さらにより高みを目指している現状なんだけど、まだ定まっていない方もいるかもしれないな。いて座のところがブロックに入ってきてるので、目標に向かって進む力、つまり材料や準備が足りていないか、モチベーションが下がっているのか、あと方向性がちょっと今定まっていないのかっていうところで、そのあたりが今ブロックになっているかなと思います。自分で進んでいく力、または進むための材料、進むための方向性、ここのあたりですね。で、自分の魅力才能をどう発揮すればいいかわからないとかっていう方もいるかもしれない。だけど今の現状を抜けていきたいんだよねっていうような状況も出てきています。自分の魅力を生かしながらもっといいところないかなとか、いいところというかいい居場所とか、あとはいい人間関係とか、今以上に良い関係性になっていかないかなとかね、そういうことを考えてるんじゃないかなと思います。多少揺れるところもあるんですけど、あとはそうですね、今の現状に満足しきっていないので、より高みへ行きたい、または一人の方と結ばれたいんだけど、好きな人を追いかけているんだけど、そうじゃない方からモテるとかっていう方もいるかもしれない。いや、そうじゃないんだよなっていうところ、また自分探しをしているっていう方もいるかもしれないですね。自分ってどんな特技才能があってどう生かしていけばいいんだろうっていうことを考えている方もいるかもしれない。そしてあなたの本来持っている魅力や才能っていうところを見ていくと、まず、人と争うのがあまり好きじゃないっていうのが入ってくるんです。本来のあなたっていうのは、平和でありたい、穏やかな関係性でいたいとか、刺激
的な何かというよりは、落ち着いて穏やかで自分のペースを守りたいとかっていうのが入ってくるんですね。自分たちの世界を守りたいっていうのが入ってきます。だから今誰かに責められているとかっていう方もいるかもしれないし、追いかけられていて逃げている方とか、それは人じゃないかもしれない、時間に追われていて焦っていたりとか、焦るがあまりに目標を見失っていたりとかね、気持ちが定まらない、落ち着かないとかっていう方もいるかもしれない。でもそれでも自分はやっていかなきゃいけないんだよなっていう責任感とか目標があって、なんとかね追われながらもこなしていますとか、そういう方もいるかもしれないんだけど、本当だったら落ち着いて自分のこの世界の中だけで安全な場所でゆっくりとしたいんだよねとか、そういうことを今考えてるかもしれないですね。本来だったら優しさとか温かさとか、そういう中で守られていたい、包まれていたい、あまり冒険には出たくないとかね、そういうのが入ってきます。冒険に出ることだけが全ていいっていうわけではないと思うし、こういう平和な世界で暮らすっていうのがすごくいいなっていうのも私もすごく感じます。そしてその他に、あなたには幸運とあなたを守ってくれる存在がいるよっていうのが入ってくるんですね。自然と人が集まってくるとか、あなたを慕ってくれる人がたくさんいる、またはたった一人の人かもしれないけど、心底あなたを助けてくれる、信じてくれるような唯一の存在がいるんじゃないかなと思います。はい、この誰かに守られている、守られる力を持っている、運を持っていると思いますね。幸運プラス守り、加護を受けているっていうことですね。加護の力、それは目に見える存在かもしれないし、目に見えない存在かもしれない。その加護の中、あなたは守られている中で平穏に穏やかに、心穏やかにね、ゆっくりと時間を過ごすのが本当は好きだし、その方があなたの魅力や才能が発揮されやすいっていう風に出てるんです。なのでこれをもしお仕事や生き方として取り入れていくのであれば、あまりあちこちに移動したりせずに、一つの場所にとどまって自分がゆったりとして仕事できるような環境で働くとか、または生き方を選ぶとかで、あまり冒険しないっていうのがありますね。そして周りの環境によって大きく変わってくる可能性があるから、安心できる場所、人たちの中で働くのが一番いいのかなと思います。もし仕事としてね捉えるとするのであれば。そして周りの人に対してあなたはすごく優しいし、ここね、誠実さっていうのが現れているから、周りの人にあなたの魅力を尋ねた時に何て答えられるかなっていうと、守りたくなるような可愛らしさや、なんか人柄的にね助けてあげたいって思えるぐらい誠実な人だしって、仕事とか生き方に対してもまっすぐで一生懸命頑張ってるからこそ助けたいって思うんだよねっていう風に言われると思う。そして癒しの力も持ってるので、一緒にいると癒されるとか、優しい気持ちになれるとか、穏やかに過ごせる。言葉を多く交わさなくても、無音の時間でも気疲れしない、そんな人があなたなんだよねっていう風に言われるんじゃないかなと思いますね。そしてここね、指輪のカードも出てるから、大切なもの、存在がもうすでにいらっしゃるとか、あと約束をちゃんと守る人っていう風にも思われていると思いますし、物事を柔らかく捉えて流れていける方、激しい流れとかは苦手なんだけれど、この恋のようにね、ゆったりと池の中を泳ぐのが好きとか、激しい海の波とか、そういうのには少し乗りづらいんだけどっていうところはあるんじゃないかなと思います。はい、そして人に贈り物をするのが好きだったり、あなた自身に魅力っていうのが詰まってるんですね。これは異性からモテる人っていうのが一番強く入ってくるかな。同性とか、あと年上年下とか、お子さんとかね、近所のお子さんたちとかにも もちろんモテるんだけど、人としてモテるし注目も集まるんだけど、この異性からのモテ具合っていうのがすごく高いかなと思います。あなたが意識していなくても告白される率が高かったりとか、あなたのことをいいなと思う異性の方が多いんじゃないかと思うんですね。あとはもうすでに恋人とか恋愛じゃなくても、自分にとってはこの人のことが大事だって思える存在、
家族友人とか仲間とか、または人じゃなくてペットさんだったりとか、物質、あとは自分の信念かもしれない、自分にとってこれを大事に胸に抱えて生きていますっていう方も多いと思います。はい、あなたの魅力才能っていうところ、あと契約を交わすことが得意だと思うので、交渉することだったり、営業持ちかけていくことっていうのも得意だと思います。プレゼンすることとか営業とかっていうのも得意なんじゃないかなと思います。適してると思いますね。人にお裾分けするのが好きだから、会社の中でも手作りのもの配ったりとかね、あとはみんなで集まった時に手作りのしおりを作ったりとかするのが好きなんだと思う。企画書とかを手作りじゃなくてもね、企画書をパソコンで打ち込んで作ったりとか、そこにちょっと自分の味を足して自分なりのねレポートを作ってみたりとか、そういうのも好きなんじゃないかなとも思います。誰かのために何かしたいっていう気持ちも働くから、人のためになるようなお仕事、人を救うようなことっていうのもいいと思うんですね。そういう優しさや癒し、またはあなたにしかないこの空気感っていうんですかね、そういうのが伝わってきます。だから何もしなくて、ただ一緒にいるだけで、同じ空間にいるだけでも気を使わなくていいとか、変な気を使わなくていい、気疲れしないっていうのも入ってきます。このあたりが魅力才能でしょうか。ただこのブロックしているところがここと少し逆で、火のエネルギーというか、いて座のカードで目標達成のために向かっていく力っていうのがあって、ここの勢いっていうのがあなたのもともと持っている魅力才能っていうところとスピード感が少し違うような気がしたので、もう少しゆっくりやりたいなっていう気持ちがありながらも、ちょっと急いで片付けなきゃいけないことがあるとか、今生活がバタバタしている、時間に追われているとか、そういう方々が多いのかなとも思いました。はい、あとは揺れているとかねっていう形かなと思いますね。ではこのあたりを踏まえて、これから先のことを見ていこうと思います。そうですね、ここからタロットカード4枚、そしてオラクルも4枚出していって見ていきます。あなたが周りに与える影響、そして逆にあなたが今受け取るもの、そしてこれからよりまたさらにね開花していく魅力や才能っていうのも見ていきますし、このブロックを外すためのアドバイスというのももらっていきましょう。どうでしょうか。目標がなかなか定まらないとか、または定まってるけど焦ってるとかかなと思います。ペース乱されるとかね。はい、女帝のカードです。そしてこうですね、インスピレーションのミューズ、そしてインスピレーションのナイトで助教皇カードですね。そうですね、ここをねすごい対照的に入ってきました。そしてオラクルカードももらっていこうと思います。インスピレーションのミューズというのはワンドのキングです。新しい自分というか、自分の中の新しい可能性に気がつくとか、こちらでもらっていきます。そして必要があればルノルマンで補足していくんですが、もうすでに早速補足していきましょう。受け取るもの、そうですね、なんかこうチームワークが取れるとか連携が取れていくって言われています。それは周りとの連携かもしれないし、自分の中のね気持ちと心と体のバランスがうまく取れて連携が取れていくのかもしれないっていうのがあります。そして今までこう穏やかに流れるようにゆったりとっていう元々の持ち味プラス、そこに新しい要素がスパイスが加わるよって言われてるんです。だから今焦っていたりとか迷っていたり、目標が決まらない定まらないとかどうしようって思ってること、今このブロックかかってることが
これが逆にプラスに転じるっていう風に言われています。まずはあなたの魅力が周りにもたらす影響として女帝のカードが入っています。やっぱりすごく魅力的、異性からモテるし人からもモテると思う。あなたの元に人がたくさん集まってくるし、何よりも美しい、心も生き方とかもっていうのがありますね。感情を書き示す、書くことは本当の気持ちに気づく。もともと文章を組み立てるのがうまいとか、自分の気持ちをいつも整理していますとかね、これ書き出すっていうのがあるので、文字に書き起こすことが得意なのかもしれないし、誰かにいつも手紙でメッセージカード届けていますとか、メールを打っていたりとか、結構まめにねされているかもしれません。周りにもたらす影響として、より自分の気持ちがどうやったら相手に伝わるのかなっていうことをいつも考えているし、周りのことを考えているなっていうのが伝わってきます。あなたがもたらす影響として、あなたが周りの人を守ったり、あと育んでいるっていうのも入ってくるんです。女帝、母のカードなので、何かを育む、関係性を育んでいたり、例えばお仕事で言ったら部下の教育係をしていたりとか、そのお仕事関わらずあなたと関わっていると五感が磨かれる。あと自分の感性が磨かれるだけじゃなくて、一緒に過ごしていて気持ちの共有し合える。美味しいね、楽しいねとか、これいいねとかっていうことが結構多かったりとか、あとあなたの魅力っていうのが十分に周りに伝わっているので、あなたを見るだけでいいなって思う人がたくさんいたりとか、関係性を育むのもうまいと思う。周りから何かしてあげたいなっていうふうに思われる人、あなたが影響を与えるというか、その影響があって返ってくるものが多いっていうことかな、と思います。収穫するものが多い。そしてこちらですね、これから開花していく魅力っていうことで、まずワンドのキングが出ています。困難なことがあっても立ち向かっていく力がこれから備わる。勢いに負けないとか、自分のペースを乱されてもくじけないとか諦めない力を身につけることができるっていうのが入ってきていますね。燃える心、気持ち、情熱、それらをうまくコントロールする力をこれから得ることができる。そして行動力ね、行動して未来を切り開いていくんだっていうことです。これが出てきているので、今このブロックしているいて座のカード、方向性が決まらないとか、悩む、迷うとか、勢いについていけないとか、そういうところがこの力を得ることによって乗り越えることができるんです。行動力が備わってきます。そしてあなたは天才です。その才能を仕事に生かしましょうっていうメッセージが入っています。その行動力と情熱を持って仕事、もしくはあなたの生き方により生かしていきましょうっていうメッセージが入っています。よりね、過ごしやすくなっていくんじゃないかなと思いますね。そしてここですね、あなたが受け取るものとしてインスピレーションのないと、有能なパートナーが見つかるんじゃないかなっていうことを、あとはもらっていきましょう。悪魔のカードですね。信頼のおける人が現れる。そしてビジネスパートナーに近いかもしれない。今仕事っていうワードがここで出てきてるので、生き方や仕事において守りたいって思えるような、そして同じ目標に向かって歩めるような存在、パートナー、もしくはお子さんとかね、守りたいんだって、自分がこの人を守りたいって思えるような、そんな存在を受け取るよっていうふうに言われているんです。それはあなたとすごく似ていて、そうですね、同じ目標に向かって進んでくれる仲間、後輩かもしれないし、共に人生を熱く生き抜いてくれるパートナーの存在かもしれない。もしくはあなたが守りたいと思えるような大事な存在、自分のかけがえのないような存在だと思います。心強い、頼もしい存在ですね。そしてここに対してのメッセージももらっていきましょう。魂の記憶、ソウルフルメモリーズ、生まれる前からの使命。やはりここでその前世からのつながりというか、
魂のつながりとも言えるような価値観を共有し合えるような相手だと思います。恋愛的な存在かもしれないし、ご両親とかお子さんのように血を分けた存在かもしれないですしね。不思議なご縁を感じるような方、これがあなたが今受け取るものとして入ってくるので、強いエネルギーがこれから受け取るものとして降り注いでくるでしょう。それはとても勢いのあるもので、この受け取るものを受け取ったら、あなたはここですね、自分の魅力がより開花していけるんですって。その魅力というのは情熱、活力、行動力っていうのが備わってきますって。ぜひそれをあなたの生活、人生、お仕事に生かしてくださいっていうのが入ってきますね。まずこっちが先かなと思います。受け取るものが先、そしてこれを生かしていってくださいねっていうメッセージが込められています。力強いもの、自分にとって頼もしいなって思えるような存在、もしくはエネルギーだと思いますね。そしてこの今ブロックしているものを乗り越えるために何が必要かというのを見ていきましょう。そしてここね、今得るものね、行動力とか情熱だよっていう風に出てきたんですが、ここは逆に助教皇のカードで、情熱や行動力だけではなくて理性的な判断っていうのが必要になってきますよっていう風に言われています。見ていきましょう。お金のカードです。お金を大切に使えていますか？幸せに使ったお金は戻ってきます。自分の幸せのため、周りの幸せのために使ったもの、今これお金っていうワードが出てるんですけど、お金じゃなくて目に見えるものや目に見えない気持ちも含まれているかもしれません。幸せのために使ったものは還元されてきます。返ってきます。だから使うときは大切に使ってください。手放すときは大切に思って手放していってください。いい加減な気持ちではなく、投げ捨てていくのではなくて、大切に使っていきましょう。注いでいきましょうっていうことですね。投げやりになるのではなく、丁寧にこなしていきましょう。そして行動力だけではなくて、冷静に判断してうまく取っていきましょう。情熱と冷静の間を大切に使っていきましょうっていうメッセージですね。はい。これから先受け取るものとして情熱、行動力っていうものが備わってきます。勢いがついてくるんですね。だけどそこに冷静さを忘れないでっていうのが入ってくるので、それがあれば今の問題っていうのも解決していくと思います。今ブロックされているもの、はい、山のカード乗り越えていけるでしょう。そうですね、この2つですね、冷静と情熱、どっちも持ち合わせて乗り越えていきましょう。一人で駆け巡らないでくださいねっていうメッセージも入っています。自分一人で頑張ろうとしないでください。なぜだったらあなたには加護の力がついているから、加護の存在がいる。目に見える関係性かもしれない、目に見えないエネルギーかもしれないけど、守られているんだっていうことを忘れないでくださいねっていうことですね。そして最後にメッセージをもらっていきましょう。何かを使うときは大切に思いながら使っていく。乗り越えていくためには冷静が必要。はい。受け取るものは情熱。あとはこちらからメッセージをもらっていきます。これは成長を表すカードです。なりたい自分を作り上げていきましょう。今、種をまく時期に来ています。どんな自分になりたいのか、イメージを膨らませて、種をまくイメージで進めていきましょう。そしてイメージしたら未来を決める時がやってきます。その未来を決める時まで、この自分の成長の過程に時間をかけて楽しんでくださいというメッセージです。この後ですね、もうしばらく先だと思うんですが、決断、自分の未来をどうしていこうかっていうふうに決断する時がやってきます。でもそれは今すぐではありません。今は種まきの時間で、そして花が咲くまで、つまり未来を見るまでゆっくりと時間をかけて丁寧に仕上げていってください。イメージを膨らませてくださいねっていうメッセージがありました。
実際に何かを育む、育てるっていうのがもともと持っている魅力として入っているので、そうですね、何か人に携わるようなこと、教育関連とか自分の魅力でもそうですよね。誰かの刺激になるようなこと、誰かのインスパイアになるような存在として入ってるかもしれないし、加護の力もすごく強いので助けられることも多いと思います。種まきの瞬間だっていうふうに言われてるんですが、それをね育む力っていうのも持ってるので、あなたのペースでゆっくりと育んでください。焦ってる感じが少し入ってるので、急いで仕上げなきゃいけないことや急いで決めなきゃいけないことっていうのも多少感じるので、当てはまる方はそこに冷静さを持ってねっていうことで、ここに今当てはまらなくて逆に迷っていますとか、行動に起こせません、勇気が出ませんっていう方は情熱がプラスされていくので、これをうまく使ってくださいねっていうことでした。今回はあなたの開花する能力と魅力、もともと持っている魅力と合わせてお伝えしていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、これから開花するあなたの能力と魅力、そしてすでに今持っている魅力や能力についてもお伝えしていきます。よろしくお願いします。ではまず最初にタロットカードから今のあなたの状況と、そして今持っている本来の魅力、才能っていうところをもらっていきます。タロットの他にルノルマン、オラクルなどを使って出していきます。前半としてはあなたの今の状況と本来持っている魅力についてお伝えして、後半これからどうなるかなっていうところを見ていきます。まず今の状況です。そして本来持っている魅力、才能1枚もらっていきます。こちらですね、そしてブロックしているもの、今の現状または魅力、才能がうまく発揮できない、ブロックかかっているものはどこが原因があるのか、何なのか、どういうところで悩んでいるのかというのをもらっていきます。はい、太陽のカードですね。まずここのタロットの2枚比較してみると、自分の思うように今発言できていなかったり動けていないっていうのが出ていますね。ボイス4番、止まっているカードです。停止している、見たいものが見えないとか、あとは動きたくないかもしれないし、逆に動きたいけど我慢しなきゃとか動かないようにしなきゃっていう風に意識的にそうしてるかもしれないし、強制的にストップがかかってるのかもしれない。どこに原因があるのって言ったら太陽なんですね。なぜ動かないのかって言ったら、成功を恐れてるというか、失敗を恐れてるっていうことですね。成功しないんじゃないかとか、あとは今自分の生き方だったり自分の環境に希望が持てない、暗くなっちゃってとか、ネガティブに物事を捉えがちになってる。あとは迷いから来る動けなさっていうのもあるかもしれないし、状況が今自分を味方していないように感じている方も多いんじゃないかと思うんですね。うまくいっていない、または自分自身が自分の弱さっていうところに目を向けがちで、どちらかというと明るい未来を今望めないというか、目に入ってこない、期待できないとか、そういう風に入ってきます。自信がないとかね。あとは変化するのが怖いっていうのもあるかもしれません。変わっていくのが怖いからあえて動かないようにしているとか、変わりたいんだけど変われないとかね。本当だったら決めて動いていきたいのにっていう
感じもするから、自分の意思や考えとは裏腹に動けない現状っていうのもあるのかもしれないです。もう少しカードをもらっていきます。ブロックしているものが太陽のカード、そして今下に出しているこちらのカードとこのカードで本来のあなたの魅力才能っていうところをもらっていきます。はい、見ていきましょう。少しタロットで追加するかもしれないです。そうですね、今の現状ともともと持っている魅力で見ていくと、本来だったら成功をつかみ取るはずの方っていうのが入ってきます。まず一番最初に、自分で行動して自分で掴み取ることができる人、成功のカードやリスクを恐れないっていうところがあるから、たとえ周りに反対されたとしても自分でこれなんだって決めたら、自分の気持ちに従って目標に向かって飛び立つことができるっていう風に言われてるんですね。そしてこのボイスのエースとか、あとこちらのねブーケやハートのカードを見ていても、自分の気持ちに嘘をつけない人で正直な人っていうのも入ってくる。これがあなたの魅力です。心が温かくて、本来だったら太陽みたいな方なんですよ。でもそれが今ブロックになってるってことは、自分の意思とは逆の展開になっていたり、状況になっていたり、追い込まれていたりとか、動きたいのに動けないとか、そういうことがすごく強く現れてるんじゃないかな。気持ちと逆のことをしてしまっていたりとか、またはそういう環境になっていたり、温かい人なんだけど逆に人から冷たく今されていたりとか、愛情を感じられなくてとか、そういう方もいるかもしれないんですよね。なんかね、こう望んでいることとは全く真逆な方向に向かっているのが、今ここブロックかかってるよっていう風に言われてるんです。本来の持ち味はこっちなんですよね。これも入ってるんですね。太陽のようなっていうのが入ってくるから、それが自分らしさがうまく出せていないっていうのがブロックになってるのかなと思うんです。このあたりが太陽のイメージを感じることがね、挙げられるからです。そう、本当だったら自分で切り開く力とか知恵も持っていますし、自分が絶対掴み取るんだっていう強い信念っていうのも感じる。何事にも恐れないし迷わないし、自分は進んでいくんだよっていう行動力とかもしっかりと持っている方ですし、誰かのために守る力とかを持っているので、誰かを助けたいとか、それは愛する人かもしれないですよね。自分の気持ちも優先するし、相手のことも考えるし、人を大切にする感情や優しさ、人の気持ちを汲み取って、そして自分の願いを叶えるとか、自分の生き方、自分らしくやっていくんだっていうところがちゃんとできている方だし、成功を約束されているような方なんですけど、うまく自分の個性を今活かせていないのかなっていうのがこの辺りで感じます。本来だったら光り輝く方だし、人のために何かするのが好きだと思う。誰かのために何かする、その愛情を愛する人に愛を尽くすとか、そういうことも好きだし、周りを照らす力、能力、魅力っていうのがすごくあるんですけど、動けていないとかうまくいかないっていうことの方が今多いんじゃないかな。自分らしくとか自分の意思とは逆にっていうのがね、すごく入ってきますね。これが今の現状とブロックしているものと本来持っている魅力っていうのがあります。サプライズっていうのも入ってくるので、人を喜ばせる、びっくりするようなプレゼントを渡してみたりとか、刺激的なことをたまにね入れてみたりとか、そういうのも好きだと思いますし、自由にやるのも好きなんですよね。束縛されるのがあまり好きじゃないし、束縛もしない。好きな人がいたとしても、お互い気持ちの通い合わせっていうのを感じていられれば、そんなにぎゅうぎゅうに相手のことを締め付けることもしないっていうのが入ってきますね。人からあなたの魅力ってどこっていう風に言われて
聞いた時に周りの人の返事として返ってくるのは、チャンスをものにできる人とか、約束したこと有言実行するとか、約束を守る人だったりとか、時々ねわーっと驚くようなサプライズを仕掛けてくる人とか、お茶目な人とかね、そういうジョークがたまにね入ってくる人とか、生真面目というよりはね、時々ちょっと柔らかさとか柔軟さとかジョークが入ってくるような方っていうのも入ってくるし、華やかで目立つ人っていうのも入ってくるんです。人によっては身体能力の高い方っていうのも入ってくるかもしれないですね。そして情に熱く涙もろい人っていうのも入ってくる。誰かのために何かしようとする人とかね、優しい人っていうのも入ってきますね。強さと優しさ両方持っている人っていうのが周りから、もしねあなたの魅力どこって聞いたら、そのような答えが返ってくるんじゃないかなと思います。成功をつかむ率が高いから、失敗を恐れずにそれは行動するからであって、その失敗しないための努力を行える人だからだっていうのもちゃんとあるんですね。努力を惜しまない人、これがあなたの魅力才能っていうところですね。これらを踏まえながら、この後っていうところを見ていきます。あなたが周りの人にもたらしている影響、そしてこれからあなたが受け取るもの、あとはこのブロックを解除するためにどういうことをすればいいのかなっていうところ、それらをもらっていきます。本来はあなたは太陽のように輝くはず。ただ自分の思うように動けていないとか、動かないようにしなきゃいけないっていうふうに思ってるところがあるんじゃないかな。我慢してるというか、そのボイス4番っていうのはストップのカードなんですけど、ストップもしくは回復を表すカードなんですけど、今ちょうど回復してエネルギーを貯めている状態なのか、だからね動けないのか、動きたいと思っていても環境的にストップがかかっていて動けないとか、動いても自分らしくないような結果になるとかね。なるほど。はい、この4枚からもらっていくんですが、ボイス3番、マテリアル5番で、同じくマテリアルのエース、ボイスのクイーンという風に入ってきます。そうですね、もし今あなたが悩んでいることが対人関係とかにあるとするのであれば、その考えてる相手、問題となっている相手とか、その方とどのようにして理解し合って分かち合っていくのかっていうことがこれからのテーマとなってくると思います。もう少しね詳しく補足で出すかもしれないので、一旦ここに置いておいて、あとオラクルカードを出していきます。はい、ではオラクルカードも出していきましょう。今だいぶ苦しい状況にいるっていう方多いと思います。でやはりねタロット追加で出していきます。周りとうまくいっていないとか、自分自身の中かもしれないですよね。自分の思考と心と体がね噛み合ってない。心ではこう思ってるんだけどこうしなきゃいけないとかね、体はこうやって動かなきゃいけない。例えば動きたいんだけど休まなきゃいけないとか、逆だったりとか、こう何かね自分の中でもちぐはぐ感っていうのを感じるなっていうのが感じますね。周りとのバランスがうまくいっていないのか、この差、温度差だったりとか、っていうのを感じますね。それでは少し見ていきましょう。詳しく助教皇のカード、そしてこちらもですねつなれ人の今
今の環境的に自分に合っていないなとか、そうですね、あなたが今ベースとして考えているところ、それは自分の生き方かもしれないし、職場かもしれないし、好きなお相手との関係とかかもしれないんですが、噛み合っていないなっていうのがすごく出てきています。それをどうしていけばいいのかっていうところまで持っていきましょう。まずはあなたが周りにもたらす影響とか魅力、あなたの魅力が周りにどんな風に作用していくのかっていうところを見ていきます。周りの人の悲しみ苦しみっていうところを引き上げていくっていうのがもたらす影響として入ってるんですけど、ただ今の現状的にちょっと苦しいかなっていうのが出てきてはいるんですね。なぜだったらあなたの今の現状をストップしていて、その状態で誰かのことを救っていけるかなって言ったら少し厳しいんじゃないかっていうのが出ています。だけども本来だったらあなたは人の助けになるような心の支えとか救いになるような、そんな影響力があります。そうですね、心の支え、魂のレベルを引き上げてくれる人、これがあなたの影響力ですね。そしてありのまま素のままの自分を表現する、本来あるべき姿とはっていうところを気づかせてくれる人とか、あとなかなか言えない悩みとか弱いところっていうのを見てさりげなく持ち上げてくれたりとか、話を聞いてくれるのがあなた、ヒントを与えてくれる人、精神性の高いところっていうのが入ってくるんですね。人々の悲しみを救ってくれる存在っていうのは入っているんですが、この後あなたが受け取るもの、どんなものを受け取るのかなって言ったら、今の現状から乗り越えるきっかけだったりチャンスっていうのをこれから受け取ります。ここも入っていますね。ヒーリングのカードです。空を見ていますか？太陽の光が悩みを吹き飛ばしてくれますというメッセージが入っています。太陽だとここですね。そして最初にお伝えしたんですが、太陽のような人っていうふうに私表現したんですけど、これ自分自身を見ていますか？自分の心を見ていますか？あなた本来の光が、それをあなたがちゃんと見た時に、向かい合った時に、自分自身と対話した時に、自分の本当の癒しにつながり、あなたの悩みを飛ばしてくれるんです。難しいという方は実際に太陽の光を浴びてください。空を見ましょう、眺めましょう。太陽の光を浴びることによって自分の悩みやモヤモヤがすっきりするようなチャンスが舞い込んできます。不思議と自然と太陽のエネルギーを借りていきましょう。このペンタクルエースっていうのは自分にとっての幸運を手にするというメッセージがあります。あなたにとって心の不安から逃れるタイミングがやってくる、解放されるタイミングがやってくるんじゃないかと思いますね。そうだな、今の苦しい状況から抜け出すきっかけが見つかるとか、これが受け取るものなので、かなりタイミングが合うとか噛み合うとか、今までずれていたものが噛み合うような、そんなお気持ちや状況っていうのが出てくると思います。でそれによってあなたが開花していく能力、魅力っていうところを見ていくんですが、ここですね、すごく苦しかった状況とかを乗り越える力、強さ、たくましさっていうのを身につけることができる。それぐらい今すごくひどく状況が苦しいとか立ち止まってるっていう感じがすごく伝わってきます。でもそんな中でもどうしたらいいのかな、どうしたらもっとより良くなっていけるのかなっていう打開する策を見つけることができたりとか、立ち向かう勇気、忍耐する力とかそういうものが、生まれてくると思います。継続する力とか苦しいことがあっても諦めない、一筋の光を信じて進む力とか、逆境に耐え抜く力、これらのが魅力、才能っていうのがこれから開花していきます。これは
空や太陽の光を感じることによってチャンスが生まれてきて、これらにつながってくると言われています。空を見たり太陽の光を浴びるときって皆さんどういう時ですか？それって疲れてる時だったりしませんか？もしくはふと空を見上げる時とかだったりしませんか？意識的に空を見ようと思って見るというよりは、なんか疲れたから自然に出てわーって空を見上げて、空が今日も青いなとかね、そういうことを感じませんか？どうでしょう。皆さんどういう時にご自身で空を見上げるでしょうか？気分転換している時とか、休憩している時とか、リフレッシュしている時ではないでしょうか？または一日の始まりを迎える時だったり、仕事の帰り道だったりとかしませんか？そんな時ですね。そういう時にヒントが眠ってるだろうし、リフレッシュがまず必要なんじゃないか、休憩ですねが必要なんじゃないかな。確かに現状ストップのカードが入ってるんですけど、これはリフレッシュとはまた違うんじゃないかなと思ったんですね。やりたくてもできない、進まないとか、うまくいかない、自分らしくできないってことが今現れていて、そして今必要なのは動かないことじゃなくて回復させることですね。リフレッシュすること、気分転換をすることです。改めて時間のタイムスケジュールを確認してみたりとか、時間を作って休むことかもしれないですね。休むと似てるんですけどちょっと違う。こっちは動きたくても動けないとか、動かない方いいんじゃないかとか、自分本位じゃないような感じ。でもこっちは意図的に自分の心を解放させるために休憩しようっていう風なメッセージが入ってきています。そうすると困難な状況でも乗り越えていこうとか、粘り強く取り組んでいって乗り越えよう、すごく苦しいけどこれはいずれ自分の経験になるんだっていうことが経験値として身につくよっていうふうに言われています。だからそれから先また苦しいことが訪れたとしても、あの時ああいうふうに経験したからこれからは乗り越えていける自信になったとかね、そういうことにつながってくると思います。そしてここですね、あなたはどこにだって行けますっていうメッセージです。この今の逆境、苦しいことを耐えて乗り越えていった先っていうのは、もう自分の足で好きなところに行っていいんだよっていう風になるんです。今ストップですよね。行きたいけど行けないとか、そういうところからもう自分らしく歩んでいけるんだっていうところが、これからあなたが開花していく能力、魅力として現れています。じゃあこの太陽、今あなたらしくいられない原因は自分の中にあるのか、またはね、このあなた、太陽であるあなたの存在をブロックしている何かがあるんじゃないかっていうことで、これらを乗り越えて本来のあなたの輝きを取り戻すためにどうしたらいいのかなっていうと、ボイスのクイーンです。これは周りとのコミュニケーションっていうのも入ってくると思う。または周りに合わせすぎちゃってうまく自分の考えを通すことができないとか、意見をね主張することができない、周りの顔色見ちゃうっていう方は、それ逆にしてね、周りと合わせるんじゃなくて、時にはね合理的な判断や行動をすることがいいよっていうふうに言われてるんです。で、あとは逆にブロックかかっていて自分らしく生きたいのに生けないっていう方、周りの顔色を伺ってるわけじゃないんだけど、今障害があってうまくやりたいようにできないっていう方は、周りとの輪を大切にすることだったりね、そうですね、冷静な判断、そして周りの声を聞きながら、周りの状況を見ながら判断することっていうのがあるんです。時には情に流されず判断することっていうのがアドバイスとして入ってるんですよね。もうちょっと見ていきましょう。想像以上の豊かさが訪れます。どんなことが起こりそうですか？イメージしましょう。合理的な判断、周りの状況をよく見ること、おそらく厳しい状況や耐えていかなきゃいけないと思っている時に、周りをよく見ると客観的に物事を見る力をまず身につけてね、それを見ていくと判断っていうところまで行き着くと思います。まずこの過程を踏んでくださいっていうのが言われていますね。それを乗り越えた後に、今すごく苦しいけど
思った以上の豊かさが訪れますって出てます。ボイス8番、そうですね、かなりねこのカード、タロットカード全体的に動けない、自由に動けないよっていうカードがかなり入ってきてるんですね。それは自分の心を苦しめるものだし、自分の心に制限をかけているものでもある。そうですね、原因は様々あると思います。自分自身が勇気出ないことかもしれないし、ね、自分で制限かけてるかもしれないし、環境的に動きたくても動けないってことかもしれない。そうですね、ボイスの点、そうだからかなりあなたが苦しい状況に今いるっていうのがすごく伝わってくる。本当はこうじゃないのにって思ってるんだけど、自分自身責めちゃったりとか、うまくいかないんじゃないかとか、そうですね、コミュニケーションっていうところも少し関わってくるかもしれない。自分を抑えなきゃ周りがうまく回らないんじゃないかって気を使いすぎていたりとか、かなり制限かけてるんですよね。自分で自分を苦しめることによって押さえつけてるところがある。まずその思考回路を抜け出すことをした方がいいのではないかと思うんです。あなたを助けてくれる存在について尋ねましょう。どんな人を頼りにしていけばいいのか、どんな人の声を聞いていけばいいのか。太陽、自分自身ですね。もしくはあなたにとって太陽だと思えるような人です。自分自身か、そうですね、太陽のようなエネルギーを持った方、自分に近い方。いやでもあなた自身っていうのも入ってくるけど、でも自分で乗り越えるのもかなりきついですよね、こういう状況が入ってくると。なので誰か頼りたいっていう時にもう少しもらっていきましょうか。自分以外に頼れる人って太陽のような人、自分以外で言えば太陽のような力強いエネルギー、前向きなポジティブな発言をしているような方、もう少しヒントをもらいましょう。はい、アンカーのカードですね。信頼のおける方、あなたが信頼を置いている、前向きな発言をしている力強い方、安定感のある人、例えば困難を乗り越えてきた経験を持っているような方だったりですね。あとは自分のご両親とかかもしれないですね。苦しいようなことを乗り越えてきて、かつ目上の方だったり、あなたの信頼のおける人なので、ご両親っていう可能性も高いなと思いました。今この2枚をヒントにして頼れる方探してみてください。これは一人で乗り越えるというより、誰かの力を借りた方がいいと思うんです。オラクルももらっていきましょう。今すごく苦しいけど、でも乗り越えていけば思った以上のことが返ってくるよっていうふうに言われていますね。もう少し乗り越えていくためのヒントをもらっていきましょう。痛みを乗り越えると豊かさが訪れる。そして自分を苦しめていたものから解放される。よかった、仲間のカードが入ってきました。あなたの魅力を開花してくれる友達、仲間とか、あとはそうですね、あなたが一緒にいて楽しいと思える人、元気をもらえるような人たち、集団だから一人じゃなくて2人3人かもしれないし、家族っていうチームかもしれませんが、あなたの支えになってくれて、今の状況を切り抜ける、きっかけをくれたりとか、エネルギーをくれたりすると思います。太陽同士なので、あなたに近しい存在、似ている人とか、またはあなたにとって力強いなって思えるような存在、頼れる人、信頼のおける人、いつも
同じ場所にいて応援してくれる人っていうのがワードとして入ってきます。そしてそれは集団っていう風に入ってくるので、何人かいるんだよっていう風に入ってきますね。家族じゃなくて職場の仲間かもしれないし、友達とか同じコミュニティの中の人かもしれないし、その方々からの熱いエネルギーを受け取って本来あるあなたらしさっていうのを取り戻してくださいねっていう風に言われています。はい、すごくね、今厳しいなっていう状況が続いていると思います。なかなか抜け出せないとかきっかけがないとかっていうこともあるかもしれないけど、よかった、頼りになる味方、協力してくれる、サポートをしてくれる人たちがいるよっていう風に出てきたので、自分一人で乗り越えるのは結構きついなっていう風に思ったんですけど、大丈夫、すぐそばにいるよっていう風に言われました。ぜひこの方々の力を借りて今の現状を乗り越えてください。何かのヒントになれば幸いです。そしてもう一枚ね、やっぱりもらっていきましょう。最後のこちらですね、最後のアドバイスとして背中を押してくれる一言をもらっていきます。はい、こちらのメッセージです。あなたは天才です。その才能を仕事にもしくは生き方に生かしていきましょう。その才能っていうのは太陽です。太陽の才能です。成功や危険を恐れない、リスクを恐れずに誰かのために立ち向かっていく本来あるあなたの力、あなたから輝いている力、エネルギーとかっていうのが出てるんです。本来だったらね、それを生かしましょう。そして時間は有限です。あなたのための時間を持ちましょうというメッセージも入ってきました。このあなたのための時間っていうのはこれから訪れます。なのでこの時間を有効に使うっていうのを意識してやってみてください。そしてお選びいただいたオラクルカードからのメッセージです。これは川の流れのように美しく流れ、そして柔らかく物事に対応し、そして変化し続けること、そして受け止めることがこれからできるようになっていきます。変化し受け止めること、これがねできるようになりますので、今苦しくて動けないとか、変わるのが怖いとか、変わりたくないっていうところから変わっていけるんだっていうような勇気をもらえるような、そういう出来事が訪れると思います。その変化を受け取りましょう。受け取れるよっていうメッセージだから、受け取れないではなくて受け取れるんですね。はい、受け取りましょうというか、受け取る未来が待っていますっていうメッセージですね。ぜひこのメッセージもお受け取りください。川の流れのように美しく流れる姿、これが未来の自分ですね。はい、これなんかあなたの魅力としては力強いエネルギー、成功者っていうのが入ってくるんですけど、そこに美しさ、柔らかさというのがプラスされていきます。かつ忍耐、乗り越える力っていうのも身についていきますので、すごくパーフェクトに近いような状態になっていくと思います。そして想像以上の豊かさを最後に受け取りましょう。今回はあなたの開花する能力と魅力、もともと持ち合わせているものと組み合わせてみていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングは以上となります。あなたの開花する能力と魅力について見てきました。こちらは5月の満月、今年2024年は5月23日、フラワームーン、満月の名称ですね。フラワームーンと言われていて、努力したら掴み取れるというメッセージがあります。今年の満月ですね、5月の満月にはそのようなメッセージがあります。より自分が豊かになるための選択をするだったり、より自分が豊かに生きられるようにどうすればいいのかというのを一度見直すようなタイミングになるのかもしれません。ということで、この5月23日の満月に合わせて才能、能力について深掘りリーディングをしていきました。
では今回はこちらのオラクルカードからそれぞれメッセージをもらっていきましょう。能力、魅力、今の現状やブロックしているもの、これらをどうしたらいいのかなっていうところまで今回深く見ていったんですが、今現在のあなたに対して何かメッセージをもらっていこうと思います。各選択肢でもメッセージ十分もらっているんですが、今これをリアタイでご覧になっている方はぜひ5月23日の満月の日あたりにね、浄化のタイミングとしてこのメッセージをお受け取りいただけたらなと思います。こちらから左、真ん中、右でお好きなもの1枚お選びください。そして5月の満月フラワームーンというのは回復力を意味しています。フラワームーンはたくさんの花が咲く季節に由来して名付けられたそうなんですね。そして回復力を表すということから、今の現状をどうやって持ち上げていこうかとか、豊かさに向かって自分がどこを補っていけばいいのか、このようなヒントになるようなメッセージとして今回お受け取りいただけたらなと思います。では早速見ていきましょう。今回は右をお選びいただいた方からメッセージをもらっていきます。回復、自分を回復するっていうことについてメッセージをもらっていきましょう。お金のカードですね。お金のエネルギー循環。お金は豊かさのエネルギーです。はい。金銭的なこと、経済面、生活面、お金っていうのがワードになってきます。どこに回復焦点を当てていけばいいのかというと、お金っていうワードが出てきましたね。右の方はぜひ今ご自身が持ってらっしゃるお金だけではなくて、自分の身の回りのお金の循環っていうところに注目してみてください。では次、真ん中をお選びいただいた方です。はい、回復ということに関しては、今あるものにフォーカスを当てましょう。ないものねだりは卒業しましょうというメッセージですね。はい、ここに焦点を当ててみてください。では次、左をお選びいただいた方です。見ていきましょう。さあ、新しい可能性の扉が開きました。何をしますか？というメッセージですね。新しい始まり、可能性が見えます。何をするのかっていうところで、今回復させることは可能性を見る力だったり、視野を広げること、気づきかもしれません。自分自身の可能性にここに目を向けて、そうすると今足りていなかったものを補うことができるかもしれないということで、回復にまつわることでこちら3つのワードを出させていただきました。ちなみにここに出ている数字をラッキーナンバーとしてお受け取りください。左の方は5番、真ん中の方は30番、そして右の方は13番でお受け取りください。今回も最後までご視聴いただきありがとうございます。そしていつも温かいコメント、高評価、チャンネル登録など本当にありがとうございます。励みになっています。これからもリーディング動画、マイペースながらも続けて投稿していきますので、またお時間のある時にゆっくりご視聴いただけたらなと思っています。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。